なんだよ、カタツムリあれって言ったらおめえだな。喋れ。カタツムリ喋んないじゃん。いや、そんなに通じ予想以上に忠実にやってましたよね、カタツムリ。お前そんなやつだったっけ？そうだよ、真面目じゃん俺。真面目だ。そうでしょ。ごめん、俺が悪いわ。そうだよね。それでも地球で生きてる第151回放送の収録が終了しました。無事に終わりました。はい、今回のお話が、カタツムリ？カタツムリと、カタツムリの青春。カタツムリの青春、嘘つけよ。何混ぜ込んでるの。なんだよ、カタツムリの青春って。カタツムリと、夏の青春についての話題を主にしてまいりました。ということで、カタツムリをやってみたんですが、そもそもカタツムリにこの枠を任せるのが間違いだったという、反省を伴って、次の回に生かしていきたいと思います。はい。そうですね。でもね、トーク的にはもうね、すごいね。すごいよね。もうなんかこんなんだよね。こんなんでなんかこんなんで。でもすごい夏の話題もあったんで、皆さんぜひご飯食べながらね。あ、そうだね。来てもらえるとすごい楽しめる。すごい食欲が進む内容になってますんで、もしなんか今の聞いて本放送を聞いて思うところがあったらそれはお便りにしてください。そうですね。どうし待ってますね。よろしくお願いします。じゃあ早く聞いてもらう。じゃあもうカタツムリ張りに急いでいこう。そうだね。じゃあ。でもスタート。